理事大使の、我が心が何だったっけ、我が心が歌う日本っていう立派な本が出て、これが外で売っているってことね。で、私の本はまだ出てないけど分かってるよね。私の本はまだ出てないけど、とにかく私も今のところにまずなんていうの、あいうえおまだ勉強してるところだからまだ本を書く自信がないんですよ。けど私の心も毎日日本を歌ってるね。そうそう、正直な話なんですよ。私と日本出会ったのが2000じゃないよね、1996年1996年に私人生の初めての日本人に出会ったんですよ。現場がね北京ですよ。中国で山本さんっていう人を初めて私が出会った日本人ですよ、山本さんで、彼の美徳文化とこの真面目努力に憧れてちょっと軽い気持ちでこの美しい日本見に行こうと思って来たら、みんなが山本君ですよ。そして私はもう1996年に山本君に出会って現場が北京でしょ。そして大学院卒業して、これが2000年で、2000年丸2000年に日本に入ったでしょ。3月25日東京、中国語しか話せなかったんですよ、アジアの言葉としては。で、漢字で見ると新宿はね新しい宿ですよ。だから新しい宿だから私の宿も入ってるかなと思ってその前に新宿に行ったんですよ。外人はみんな埼玉とかもっとしょぼいのところから入ってるけど、私は東京の新宿のど真ん中に公開に入ったんですよ。でもこの高い知名度に入って皆様に巻き込まれて、みんなが山本君っていうことで美しい経験だったんですよ。楽しい日本だったんですよ。で、日本の美徳を毎日なんかこの国はやっぱり違うなと思うんですよ。日本人のこの人のね、なんか一生懸命ってね、今日も一生懸命に来てる人いっぱいいるんですよ。なんか優しい人たちいっぱいいて、でいろんなことがあった。そろそろここまで話すとやっぱり山本君のことも聞きたくなっちゃうでしょ。で10分っていうことだから私は時間も読めない、小決め読めない人間だからちゃんと読んでくれね。10分休憩ね、いい、もうピーって言ったら私は逃げるからね。 OK。 とにかく私と山本君はね恋愛に近いことだったんですよ。彼はね立派な男で、私よりなんか5か4歳年上で、中国で留学生のドミトリーで彼と同じ部屋だったんですよ。で、初めてはね目振り手振りなの。彼英語話さないから一応に中国語を勉強始めて目振り手振りで、もうすごく立派な経験だったんですよ。で、この経験の時に彼すごく優しいんですよ。私は$200しか奨学金だからそんな大きいお金じゃないけど、当時の中国だったら全然大きいだったんですけど、外のレストラン行かないで家でいつもご飯作ってる。で、この私のご飯食べてる山本君はね毎晩私に日本のレストランを連れて行くんですよ。で、焼き鳥で、私は大好きだからねやっぱり日本人ってゆっくり食べるじゃん。焼き鳥はゆっくり食べて酒飲んでるけど、私酒飲まないから焼き鳥はもうすぎすぎ食べてる。すぎすぎ食べてるから彼は私は大好きと思ってもうすぎすぎ連れて行くの。そしたらちょっと恥ずかしくなっちゃって、で恩返しで山本君のために私もちょっと何かやろうかなと思って、で中国だからこそなんか市場で生きてるままの鶏を買ったんですよ。でそれを私たちの料理に持ってきたら、山本君から見るとこれは2人には言葉がないからペットかなと思ってこのペットのために豆をかぶりたいんですよ。で、彼戻った時に私はこの鶏を後でになる。また誰歌ってるね。そうそう、正直な話なんですよ。私と日本出会ったのが2000じゃないよね、1996年1996年に私人生の初めての日本人に出会ったんですよ。現場がね北京ですよ、中国
中国で山本さんっていう人を初めて私が出会った日本人ですよ、山本さんで、彼の美徳文化とこの真面目努力に憧れてちょっと軽い気持ちでこの美しい日本見に行こうと思って来たらみんなが山本君ですよ。そして私はもう1996年に山本君に出会って現場が北京ですよ。そして大学院卒業してこれが2000年で2000年丸2000年に日本に入ったでしょ。3月25日東京、中国語しか話せなかったんですよ、アジアの言葉としては。で漢字で見ると新宿はね新しい宿ですよ。だから新しい宿だから私の宿も入ってるかなと思ってその前に新宿に行ったんですよ。外人はみんな埼玉とかもっとしょぼいのところから入ってるけど私は東京の新宿のど真ん中に公開に入ったんですよ。でもこの高い知名度に入って皆様に巻き込まれて、みんなが山本君っていうことで美しい経験だったんですよ。楽しい日本だったんですよ。で日本の美徳を毎日この国はやっぱり違うなと思うんですよ。日本人のこの人のね一生懸命って今日も一生懸命に来てる人いっぱいいるんですよ。優しい人たちいっぱいいて、でいろんなことがあった。そろそろここまで話すとやっぱり山本君のことを聞きたくなっちゃうでしょ。けど10分っていうことだから私は時間も読めない時も読めない人間だからちゃんと読んでくれね。10分休憩ね。いい、もうピーって言ったら私は逃げるからね。 OK。 とにかく私と山本君はね恋愛に近いことだったんですよ。彼はね立派な男で私より5か4歳年上で、中国で留学生のドミトリーで彼と同じ部屋だったんですよ。で初めてはね目振り手振りなの。彼英語話さないから一応に中国語を勉強始めて目振り手振りでもうすごく立派な経験だったんですよ。でこの経験の時に彼すごく優しいんですよ。私は200ドルしか奨学金だからそんな大きいお金じゃないけど当時の中国だったら全然大きいだったんですけど、外のレストラン行かないで家でいつもご飯作ってる。でこの私のご飯食べてる山本君はね毎晩私に日本のレストランを連れて行くんですよ。で焼き鳥で私は大好きだからね